はい、皆さんこんにちは、ケポンです。本日も動画投稿していきます。よろしくお願いします。はい、本日は、練習動画となります。今日の練習内容はですね、インターバル走ノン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 、ペース走ノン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 、ロング走ノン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 。今日はですね、僕の練習の中でも、まあ、かなり重要な練習となっているリカバリージョギングでございます。はい、あんまりいないよね、リカバリージョギングを動画にする人って。俺もあんま見たことないもん。まあ今日はね、そういうわけで僕の練習の要であるリカバリージョギングを行っていきます。まあ僕がリカバリージョギング中にね、まあ気をつけていることだったりとか、まあそうですね、まあ、あと僕が最近感じていることをひたすらダラダラ喋るっていう動画です。はい。なので、まあお耳だけちょっと傾けていただいて、まあ動画自体はそんなしっかり見なくていいかなと思います。まあ最近のね、出来事とか、ちょっとこれ動画ね撮る前めちゃくちゃトラブルあったんですよ。もうほんまね、僕の YouTuber 人生も終わりかなって思うようなことです。はい、まあ、そんなのね話しながら、リカバリージョギング行こうかなと思うので、よろしくお願いします。はい、では今日の練習スタートしたいと思います。用意スタート。まあ今日はね、リカバリージョギングということなんで、シューズはですね、ナイキフリーランを履いております。まあこういうリカバリージョギングの時は僕はわりかし普通のシューズだったりとか、まあ薄底シューズを履く感じが多いですね。あんまり厚底シューズは履かないです。はい。で、今日はですね、ペースとしては、まあ、5分、30から5分、50ぐらいの間で、まあ、走っていくことになりますかね。だいたい12キロぐらい走るって感じです。はい、1キロ5分47ですね。まあ今日はこれぐらいで行くことになるかなと、おそらく思います。で、僕が、リカバリージョギングの時に、一番気をつけてるのは、心拍数をね、結構僕は見てますね。で、僕的にはリカバリージョギングをやってる時の心拍数は、130から140の間に、収めたいって感じですね。まあどっちかというと130寄りで、まあ追われるようにしてるんで、まあそうなると必然的にペースが、まあ5分、まあ40とか50ぐらいになるっていう感じですね。まあ冬場もうちょっと寒くなったら、まあ少しだけペース上げたりもするかなって感じなんですけど、まあベースは5分40とか50ぐらいで走って、心拍数を130から140ぐらいで収めるっていうのが僕にとって気持ちいいリカバリージョギングなんですよね。これをこう自分で何回も何回もこうやってたら、こう感覚が分かってくるというか、なのであくまで僕のやつは、まあ参考程度にして、まあご自身で何回もこういう感じでやっていって、まあ、調べるのが一番手っ取り早いかなと思いますね。もう一個ね、リカバリージョギングで、まあ、気をつけていることが、極力フラットなとこを走るっていう、はい、もうほんとね、アップダウンは避けるようにしてますね。まあ、結構やっぱアップダウンがあるとそれだけでも疲れるんでね、やっぱリカバリージョギングするときって、まあ、僕の場合月曜日と木曜日が大体そうなんですけど、その前日とかに、まあ、ロング走だったりとか、まあ、ポイント練習入れてたりするんで、まあ、それのこうダメージチェックしたいんで、あんまねそういった坂道とかは走らないようにして、まあ確認するって感じですね。まあ、なので昨日は、昨日の練習が、まあ42キロ走ったんですけど、
まあ、ジョギングのペースなんで、まあ、そんなにこう体へのダメージっていうのはもうないんですけど、まあ、でもやっぱりねこうダメージがないからつっていつも以上にやっぱジョギングとか頑張っちゃうとそれが疲労につながって怪我にもつながるんで、まあ、それはやっぱりね結構ルーティーンとして決めてますね。8月9月が暑すぎて、なんか10月の気温下がったじゃないですか。なんかもうね冬ぐらいの感覚なんですよね、寒さが。ほんまこの間までノースリーブで走っとったのに、今日上も長袖やし下もロングタイツ履いてるっていうね、まあシンプルに寒さに弱いだけなのかもしれないですけど、もうちょっとなんかいい感じになってほしいよね、気候も。まあ今からねオープニングで話してた、まあ、僕の YouTuber 人生も終わるかもって思った話なんですけど、今使ってるこのカメラ GoPro 8なんですけど、バッテリーがね取れやんくなって、膨張して膨らんで、もうねほんまに取れんくなったんですよ。で GoPro ってバッテリーのところにこうテープがねついてるんですよ。でそのテープを引っ張るとスッと取れるんですけど、もうそれも引っ張っても全く取れない感じで、でこのペンチ的なそういうやつでこう引っ張ったんですよ、その紐をね。そしたらその側って言ったらいいかな、プラスチックとそのテープがもう一緒に取れちゃって、もうね終わったってなって、ででもね撮影せなあかんからと思って、でそのバッテリーをもうえぐる感じでもうずっとこうグリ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 やって、でやっと、1時間の格闘を取れました。はい、なのでもう今日っていうかもう今後走っている撮影もう無理かなと思いながら戦ってましたね。いやマジでね焦る。もうだって、まあ、バッテリーやし、やっぱちょっとこう怖いじゃないですか、発火とかあったら。やしその GoPro 捨てようにももう捨てられへんし、そんな簡単に何万もするもんやからね、新しいもん買うにももう GoPro ってもう果てしなく高い値段やから、やっぱねよし買いに行こうって買える値段じゃないんで、まあ、今日は無事撮影できてよかったですけど、もうほんまね久しぶりにこうバッテリー取ってる時神様にお願いしました神様仏様お願いしますみたいな感じで、まあ、ちなみに小さい頃お腹痛い時とかトイレで神様仏様お願いしますみたいな、もうそういうのをよく、言うてましたね。はい、懐かしいな。多分皆さんもそういった経験あるでしょう。今年の夏はね8月9月毎週日曜日ロング走頑張りました。もうねほんまにねやめようかなと思った日何回もありましたね。だって朝のね4時から走ってたんですよ。なんでそんな早い時間から走ってんのって、まあ思われるかもしれないですけど、もうねやっぱ暑さがちょっと尋常じゃなかったというか、もうだってね4時スタートとかでも27度とかそういうぐらいあったんで、もうね8時とかになるともうね走れへんというか、もう暑すぎて、暑いしもう火も照って、もうそれのダメージがね半端ないなと思ったんで、もうなので朝3時起きて 4時から走り出すっていうのをやってましたね。いやでもね、まあ、35とか、まあ、40走ってましたけど、なんかねやりたくないなと思った、やりたくないなと思いながら走ってましたけど、でもやっぱそのロングへの耐性っていうのはもうついたと思うんで、まあ、だからこの夏のね経験をしっかりレースで生かしたいなとは思ってますね。
で、レースなんですけど、ちょっとね、動画では加古川だけって今言ってるんですけど、姫路も走ることになりましたので、姫路マラソン、出る方々、よろしくお願いします。もうね、今年はね、県内から出ないという。いや、まあ、気持ち的にはね、いろんなとこ行きたいんですけど、まあちょっと、時間だったりとか、まあ、お金もね、かかるんで、ちょっと今年は、県内のレースで、移動させていただこうかなと思います。そしてね、神戸マラソンは、出れませんけども、まあ、知り合いが走りますので、沿道で私、応援する予定でございます。はい。垂れていたら、男だろうって、劇を飛ばそうと思っておりますので、はい、皆さんも、まあ、沿道でね、僕を見つけたら、手なり何なり振ってください。多分退屈してると思うんで、サウナ行きたいな。今日の練習が終わったらね、まあ、サウナには行く予定ではあるんですけど、やっぱね、サウナ最高っすよね。ただね、最近ね、ちょっとね、サウナのこうマナーが悪いというか、ちょっとこう、思うところがありまして、まあ、この間、サウナ入ってて、で、出て、で、水風呂使ってる時に、こう、サウナ室から、若い方とかがね、こうバーって出てきたんですよ、5、6人。で、そしたら、その、掛け湯とかもせずに、いきなり水風呂入ろうとしとったから、僕普段絶対こう、まあ、なかなかね、人に注意することってないし、こう言うので勇気いるじゃないですか。でもその時、もう普通に、ちょ、あかんとか言って、汗流してから入りやって言って、もうね、その時のグループのなんかえみたいな、空気感わかります？え、なんか俺ら注意されたみたいな。いや、えぐいてーと思いながら、気まずっと思いながら、水風呂使ってましたけど、まあもちろん、ね、知らんのは知らないんですけど、なんかでも、普段もそうじゃないですか、家のお風呂でも、汗とか体のこう汚れ落としてから入るじゃないですか。いや、その汗と思いながら、皆様、正面に見えますのが、つい最近できた、B 神戸ですね。これね、夜ライトアップされるんですよ。なんかね、ちょっと前まで青で、で前見たときね、なんかオレンジ色やったのかな。で、最近見たらなんかちょっと赤色に変わったりとか、なんかね、明石海峡橋と色が連動してるのかな。その辺の仕組みがよくわかんないですけど、まあよかったらね、見に来てください。はい、6キロで34分43ということなんで、6キロになったので折り返して戻りましょうか。よいしょ。なんか今日ちょっとね、 GPS が渋いというか、いつもこんなとこまで来てないねんけどな、6キロ。あれおかしいな、バグってんのかな。最近ガーミンの調子もちょっとなんか悪い時があるというか、大会時。いよいよ今週の日曜日 MGC ですね。いやー、誰が勝つんやろ。いやマジで楽しみやな。まあ、10月のこの気候ってどうなんですかね。そういったマラソンのこうレースというか、海外の気温が分からへんからな。まあ日本やと、ね、やっとこう涼しくなってきたところですけど、来週って、ね、どうなんやろ。やっぱでも寒い方がええもんな。また今やけど、でも寒すぎるとやっぱ体って動きにくいよね。昨日とか半袖短パンで走ってたんですけど、火出る読みでね、出やんくてめちゃくちゃ寒かった。スタートから終わりまで42キロ走ってんのに、久々にこの寒さの洗礼を受けたというか、
ちょっとやっぱ体がまだ追いついてないなとは感じましたね。最近ね、人がね正面から歩いてきた時、なんかねよくこうバッティングすることが多いんですけど、その理由をね最近ずっと考えてたんですよ。多分ねスマホでね読めなくなってるんですよね、その人がどこに行くかっていう。なんか正面から来ました、で、あこっち行くなみたいな感じで道開けたら、急に目の前でこっち来て、でうわみたいな、行くしょみたいな感じに向こうがなってるんですけど、いやいやいや、己のその手元のスマホを見とるからそうなったんやと思いながら、むちゃくちゃやなと思いながら走ってても、一昨日ぐらいかな、まあ、僕がちょうどここ走ってて、で僕が、まあ、言えばこっち側にね、まあ、寄ってたんですよちょうど。でそしたらあの正面からあのおじいさんが走ってきたんですよ。正面というか正式にはこっち側、海側の方走ってたんですけど、距離が近づくにつれてなんか僕の方来て、最終的に僕の正面入ってくるっていう、もうねわけわかめ、どうなりしてんの、なんか磁石でもついてんのかと思いながら、正面にね、見えますのが、今改装中の、アウトレットでございます。もうみじんもこっぱみじん状態でございます。でこの間ねその表の道歩いとって、まあ、サウナ行こうと思ってたんですよ。そしたらおばちゃん2人組に声かけられて、すいませんって入りきったら、アウトレットってこの辺にあるって聞いたんですけど、どこですかねって聞かれて、えってなって、あーここですねみたいな指差した方向のこの土地を見て、ものすごく悲しそうな顔してた。あんなね他人の悲しそうな顔すっごい久しぶりに見た。あそうなんですね、ありがとうございますって言われて、一応ちゃんとね教えておきました。来年にはなんかリニューアルオープンするみたいですよって教えてたけど、なんかあのダメージちょっときつそうやったな。でこのままちょっと話し続けるんですけど、夏場ね、まあ、ロングやってる時ここを、まあ、給水所として使ってたんですよ。そこの自販機で水買ってで置いとくみたいな感じで、で僕ともう一人の方で走ってたんですけど、あのね帰ってきたらキャップだけがなくなってて、もう中身そのままなんですよ。キャップだけなくなってるっていう、もう怖くて飲めへんし、なんなんそれってなって、キャップだけ集めるってどういう性癖と思いながら怖すぎてほんまに。はい、今10キロ過ぎたぐらいです。やっぱこれで僕自身体が結構軽くなるというか、足がふわーっとなる感じがあって、やっぱ心地いいなって思いますね。なんか昔はねそのリカバリージョギングとか、まあ、そんなんやったことなかったですけど、まあ、やっぱねきつい練習、まあそれはやればね強くはなれるんですけど、もういろいろ持たんくなってくるというか、体もメンタルも一人でやってたらね、もうきつい練習もやっぱ限界があるというか、できるけどこの精神的なすり減りというか、なんかこの間ねそのレースの時に緊張せんのかって、まあ、聞かれたんですけど、全然ねあんま緊張ないんですよ僕。でその理由を考えてたんですけど、一人で15キロペースをするとかだったらもう全部自分の責任じゃないですか。またこれ時計見ながら走らなあかんし、体もねできつくなっても誰か引っ張ってくれるわけじゃないから、まあスタートする前からそういった考えがこうよぎるんですよね。だからすごく練習中の方が緊張してるし、レース中はそんなに緊張せず、むしろこう周りの人たちを見ながら走ってたりするんで、うわあの人水かけるつもりがおしゃかけてるやんみたいなとかねあの人ジェル落としたなとか、あこの人めっちゃなんか張り合ってきそうやなとか
なんかそういうのがね、なんか見えるというか、なんかそういった余裕ができましたね。まあ一人はね、まあほんましんどいですけど、まあ大事な練習の時は一人でやるのも結構大事やと私思います。まもなく11キロになるので、最後の1キロだけはちょっと普段のジョギングのペースに戻して今から走ります。プラスそのまま 100m の流しって感じですね。はい、じゃあペース上げていきます。まあ、大体5分切るぐらいです。先前がまあ5分40とか50で走ってたんで、はい、まもなく12キロになるんで、このまま 100m の流し行きます。100いけるかな、今日足りるかな。よっしゃ、はい、終わりました。はい、今日の練習終了しました。記録はこんな感じです。はい、まあ、いつも通り本当に普段の、まあ、普段行っているリカバリージョギングをそのまま、動画にしました。はい、まあ、私もね、インターバル系とかロング走やとね、ちょっとこうインターバルはちょっと人にやっぱ撮ってもらった方がいいかなーっていうのと、まあ、ロングはね、ちょっとね、僕の首がいかれるんであんま撮りたくないんですけど、まあ、近々42キロの練習はまた動画にしたいなとは思っております。はい、で今日は、まあ、結構最後は、まあ、流しでガッと呼吸も上げれたんで、まあ、良かったかなと思います。で平均ペースも大体まあ5分40ぐらいで、平均心拍数も130ちょいとかなんで、まあまあこれぐらいがやっぱ僕の場合はいいですね。はい、皆さんも自分自身でちょうどいい塩梅を、見つけてください。繰り返し繰り返し同じ練習って退屈でつまんないですけど、まあそれが大事かなとやっぱり思います。はい、というわけでね、ちょっと暑いな今日、めっちゃ暑い、今日の動画、終わりたいなと思います。最後まで動画見ていただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録、高評価、コメント、ツイッター、インスタもやってますんでよろしくお願いします。それじゃあ、バイバーイ。